電池内部の花は5寸余りもあった。口の上から顎の下へ紐のように垂れ下がるその異様さは、初めて目にする者の表情を驚きと好奇心とで曇らせるに十分だった。内部は学識も修行も深く、手や内では敬意を受けている。だが心の底では長い花を恥じていた。